様、当機はただいま沖縄那覇空港に着陸いたしました。これより22番ゲートまで移動いたします。シートベルト着用サインが消えるまでシートベルトはそのままお締めおきください。上の棚をお分けになる際には手荷物が滑り出ることがございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。他のお客様のご迷惑になりますので携帯電話の通話はお控えください。またお降りの際には携帯電話などのお忘れ物をなさいませんようごゆっくりお支度ください。現在の那覇空港周辺の気温22度と過ごしやすい天候のようでございます。体調などお崩しになりませんようどうぞお元気でお過ごしください。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空にご搭乗いただきましてありがとうございました。この便では JAL とピアの共同制作によるオリジナルクーポンブックチュラナビをご用意しております。飛行機をお降りの際ご希望のお客様はどうぞお受け取りください。